拙者が行きます。この剣で切り払います。閉ざしてもらいます。行けなさい。対局地点を目指せ。あいつらやっぱり無感情のマシーンね。お願い、弟たちを止めるのに協力して。東家、あなたの心を人前で拙者なんて海外の剣ご披露願います。この命スパークリング知らせてもらいます。ならば読み違った。海外の剣しかと見せてもらいました。あいつはほっといても大丈夫だ。やれやれ、情けない。油断したな。卑しき心を持てば切り捨てられて当然かと。すごいわね。頼りにしてもいいかしら。お覚悟。かつくぞ。ならば。はい。はい。調子に乗るなよ。
その口閉ざしてもらいます。受けなさい。ここでしまいかよ。思わず切ってしまいました。やった、しまいですよ。すごい、ならば。それはもういかなして物も言えねえや。人前で拙者、なんてことを。ぶっ飛ばして。今日は俺たちがもらった。強くなったな、ルフィ。お戯れを。よし、俺も本気でやるか。情けねえな。ここまでだ。卑しき心を持てば切り捨てられて当然かと。いいぞ、もっとぶっ飛ばせ。やられちまったか。私の毒が必要かしら。やるもんだな。そんなに強いと思わな。さて、何のカードが出るか。危ねえ危ねえ。どんじゃなこっか。拙者の剣の前では幼児とは肩なしです。あの人なんて強いんだろう。良き行いによって幸運がもたらされるか。これがカードの示した運命のよう。助けよう。やばいやばい、逃げるんだがね。行けなさい。お戯れは。なんで俺が負けるんだ。すまない、助かった。しまいです。お戯れは。お前と共闘し、ガードはそう詰めていった。寝ましたね、幼児使い。この剣で切り払います。あらば。そうか、いい合いになりて。人前で拙者、なんてことを。だだ、その口閉ざしてもらえます。びでと、びでと。赤座や国男の底力、目に焼き付けていただけましたね。